水平にやってください。はい、どうも。はい。ベンタスに負けてなるものかって。本当だ。なんと ESH じゃベンタスに負けるか。ほい。よし、上取った。違う600だと追い越しちゃうんだけどね。マルチプレックスの骨格見本。うふー。もう一丁。
ます。感覚でね、取れるのがよくないんですけど、よくないんですけど。ね、同じ機体飛ばしっぱなしなのにね。おさあさああー、くそ負けたおお、いいじゃん。ふふー